こんにちは、こんにちは、こんにちは。しましまの凌介の方でございます。今日はやってきました、待望のですね、豚丼の柏さんでございますよ。帯広のですね、名物の豚丼でございます。これが、これドーン、ドーン、すごい、はみ出てます。これもまたですね、旅をした時から、決めた時からずっと楽しみにしておりました。はい、早速行きましょうか。どうぞどうぞ。これが中サイズでございますですね。うん、あ、ん、やわらか、うん、柔らかい、うん、え、あの、去年食べたトンタとはどう違う、うん、やっぱ炭焼きやね、これは、うんうん、去年もね、うん、実は違う豚丼は食べさせてもらって、うん、もう味がね、美味しくて忘れられなくて、うん、ちょっと今回は違うお店にね、はい、来たんです。はい、今日柏さん、網に焼いてる感じですよね。ちゃんとこう、網目がついてます、うん、めっちゃくちゃうまい、うまっ、すごい、うん、かき込む、おおおお、止まらない、うん、美味しい、うん、うまい、よかったね、うん、どんぶりや、豚丼や、うん、甘辛なんですよ、うん、私のうまい、たくあんも、はい、これはうまいですよ、ね、うん、これでおいくらでしたっけ。これでね、中で1000円ですね。で、安くないですか、これ。安い、私は小なんです、うん、豚丼の小にして、その代わりあのサラダと小鉢をつけました。で、小が800円、うん、ちょっとりえちゃん食べると豚丼柔らかいから肉が、めっちゃびっくりするよ、でかい、ただきます、うん、やろ、すごない、これどうやって作るんやろね、すごい柔らかい、ちの奥さんに再現してもらいたいです。ご飯も山盛り取っておりますね、うん、めっちゃうまくない、炭焼きが好きな人も特にですね、めちゃくちゃうまいですよ、おいしい。メニューはね、シンプルにね、小中大特大となっておりましてですね、豚丼だけですね、メニューはね、はい、はい、はい、ということでと、豚丼の柏さんでございました。めっちゃうまいです。さよなら。